荒野にさまよう魂、我を傷つけられると思うな。バーバラ、何かあったのかしら。彼女、薬草を取りに行ったきり帰ってこないの。セピロス騎士団に報告した方がいいかしら。確かに栄誉騎士であるあなたなら。それに騎士団に報告するのも面倒だし、あなたにお願いしてもいいかしら。確か放浪寮の近くへ薬草を取りに行くと言ってたわ。そこに行けば彼女が見つかるかもしれない。どうして見つからないんだろう。あれ、どうしてここに。何かあったの。ありがとう。でも私は大丈夫だよ。ここで赤いググプラムを探してただけだから。おかしいな、この辺でたくさん取れるはずなのにまだ一つも見つからないの。あ、心配しないで、もう少し探せば見つかるはずだから。バーバラ様、ここにもいないのか。え、誰かこっちに来てる。お願い、少し静かにしてて。あの人に見つからないようにしなきゃ。その、いろいろと訳があって。うん、そうだね、奥へ逃げよう。しー、気づかれないように静かにしてよ。ここまで来ればもう大丈夫だと思うから、しばらくここにいよっか。自分で言うのも少し恥ずかしいんだけど、私、モンド城のみんなのために歌を歌ってるの。みんなも私の歌が好きで、シスターたちも応援してくれてるんだ。私の歌を聴いてくれる人も徐々に増えてくれててね。それはそれですごく嬉しいことなんだけど、私が街で買い物をしたり、用事があって出かけたりするたびに、必ず誰かに呼び止められるようになったんだ。私のサインが欲しいだけだったり、挨拶がしたいだけだったりで、みんなに悪気はないんだけどね。それに、私もみんなが好きでいてくれることにすごく感謝してるの。でも、とてもじゃないけど、その数が多すぎて。みんなを失望させないように、精一杯応じてるけど、時々ね、その、疲れちゃうんだ。大聖堂にいても、誰かが挨拶に来るの。だから、ひとときも気を緩められないんだ。今回、トゥナーさんの咳止め薬を作るために、ググプラムを取りに来たんだけど、実は理由はそれだけじゃなくて、一人になりたかったっていうのもあったんだ。あなたにも、この気持ちわかるかな。一人静かな場所で何も考えず誰にも気を使わなくていい、そんな幸せな解放感を味わいたいっていう気持ち。この感じが心地よくて、いつの間にか帰ることを忘れてたみたい。普通のはね、私が欲しいのは赤いググプラムなんだけど、それがどうしても見つからなくて、この近くにあると思うんだけど。
そうするしかないみたい。あの人には申し訳ないけど、今日は本当に静かに過ごしたいから。家族か。お父さんはファルカ大団長と遠征に行ったきり帰ってきてないの。家族と言える人は他にもいるけど、あの人は私に構う時間なんてないし、それに私は一人でも大丈夫だから、面倒をかけたくないんだ。うん、ファルカ大団長はセピロス騎士団の大団長だよ。あなたも聞いたことあるよね。仏教の枢機卿、セピロス教会主教、サイモン・ペイジ。その人が私の父なの。でも、もう長いこと会ってないんだ。ファルカ大団長の遠征がいつ終わるかもわからない。わからない。お父さんは私に一言だけ残して、すぐにファルカさんと遠征に出ちゃったから。教会のことも全部カルヴィン枢機卿に任せたの。私のお父さんとファルカ大団長が遠征に出た後、カルヴィン枢機卿が事務を任されたの。忙しすぎて外に出られないみたいだから、教会のシスターもなかなか会えないんだって。私は最近天空のライアーの件でお会いしたけど、その時も忙しそうにセピロス騎士団とある件について話してたよ。服のボタンもかけ違えてて。そういえば覚えてるかな、あの日あなたとあの金融詩人とジン団長が天空のライアーを持ってきたでしょ。天空のライアーが壊れてるのを見て私気絶しかけたよね。はあ、あの金融詩人が直してくれなかったらどうなってたことか。もし天空のライアーが本当に壊れてたら、カルヴィン枢機卿絶対に怒るから。あれ、汗かいてるみたいだけどどうしたの。天空のライアーがどうかしたのかな。わかったよ。もう聞かない。どうせ天空のライアーはもう治ってるんだし。この話はおしまい。あの人ももう遠くに行ったみたいだから、そろそろググプラムを取りに行かなきゃ。赤いググプラム、どうして見つからないんだろう。あなたたちが手伝ってくれるなんて、すごく嬉しいな。一緒にこの辺りを探せばすぐに見つかると思う。おかしいなぁ。この辺は赤いググプラムがたくさんあるはずなのに。これがバーバラの言ってた赤いググプラムじゃないか。早く取って届けようぜ。赤いググブラムは取れた？どれどれ。うん、これで足りると思う。でもやっぱりおかしい。この辺は赤いググプラムがたくさんあるはずなのに。もしかして誰かが先に取ったのかな。まあいっか、もう十分取れたし、とりあえずここを離れましょう。
やっと出れた。放浪寮は一人でぼーっとするにはぴったりだけど、あまり日の光が当たらないから、あそこに長居してるとどんどん気持ちが暗くなってく気がするよ。元気を保つにはやっぱり日の光を浴びるのが一番だね。そうだ、せっかくここに来たんだし、暁ワイナリーのトゥナーさんの様子を見てくるね。前にしっかり休むよう忠告したんだけど、ずっと聞かなくて、ゲールに言わないでくれんなんて言うし。だから彼の状態を確認してから彼に作る薬を決めようと思うの。でね、私がトゥナーさんのところに行くこと、私の代わりにシスター・ヴィクトリアに伝えてきてくれないかな。こんなに長い時間戻らないと心配かけちゃうかもしれないから。それにまだ教会でやらなきゃいけないことがたくさん残ってるの。だからまだ帰れないことを伝えておかなくちゃ。手伝ってくれてありがとう。じゃあ頼んだよ。くだらない。あら、バーバラならまだ帰ってきてないわよ。そうなの、無事ならよかったわ。ということはすぐには帰ってこれないのね。教会のことは他の人にお願いしなきゃ。あら、手伝ってくれるの？ごめんなさいね、面倒かけて。そうね、大聖堂の周りを掃除してくれないかしら。大聖堂の周りは人がたくさん来るから汚れやすいの。いつもバーバラに任せてたから、彼女がいないとすぐ汚れちゃって。そう、バーバラったら自分でやるから大丈夫って言って毎回一人でやろうとするの。でも掃除が終わるといつもすごく疲れてるのよね。だからバーバラがあなたに手伝いをお願いするなんて正直驚いてるわ。でもこれで彼女の負担も少し減るかしら。とりあえず掃除のことはお願いね、栄誉騎士。ここだよ。無駄だ。一緒に遊ぼうよ。周りの掃除をしてくれたんだね。シスター・ヴィクトリアから聞いたよ。ちょうど今ここに着いたの。手伝ってくれてありがとう。大聖堂の件も放浪寮の件も。疲れたから喉乾いたでしょ。何か飲みたいものはない？お礼にご馳走するよ。あ、最近キャッツテールが特製ドリンクを出したらしいよ。マーガレットさんから聞いたんだけど、名前は偉大なる幻想憂鬱三国気泡茶だったかな。エンジェルズシェアの売り上げを超える秘密兵器なんだって。とっても美味しくてすごく人気みたい。だから買うには長い列に並ばないといけないんだけど、もし並ぶのが嫌なら私がスパイシードリンクを作ってあげる。どっちにする？うん、わかった。でも、あの飲み物、普通の味じゃないけど、大丈夫かな？よかった。そうだ、
飲み物を作るには絶雲の唐辛子とスイートフラワーが必要なの。必要な量は多くないけど、美味しいスパイシードリンクを作るためには良質な材料じゃなきゃダメなんだ。新鮮な絶雲の唐辛子が取れるところは知ってるけど、スイートフラワーはちょっと難しくてね。そこら辺に生えてはいるけど、良質のものはめったにないんだ。よし、二手に分かれて探そう。材料を見つけたら、ささやきの森の南側に集合ね。じゃあ私は、ささやきの森でスイートフラワーを取ってくるから、あなたは石門の近くで、絶雲の唐辛子を取ってきて。そうだ、一応お休みを半日取ったけど、外に出るときは必ずシスター・ビクトリアに行き先を伝えなきゃいけないの。私は先にささやきの森に行ってるから、シスター・ビクトリアに行き先を伝えてきてくれないかな。あら、何か用かしら。バーバラがささやきの森に行って薬草を取りに？あら、さっき友達のために休みを取ったと思うけど、どうしてまた薬草を取りに？でも、それもきっと理由あってのことなのよね。あら、そう。じゃあ安心できるわね。バーバラのことはお願いね、栄誉騎士。そのことね。バーバラがモンド城ですごく人気なのは、あなたも知ってるわよね。その人たちにとっては好意のつもりなんだろうけど、数が多すぎてバーバラの手に負えないことがあるの。仕事中なら教会の人が彼女を助けてあげられるけど、休暇中だと彼女一人で対応しなくちゃならないでしょ。それに彼女優しすぎるの。みんなの要求に一人ずつ答えてるから、休日なのに仕事よりも疲れるなんてことがまあまああるらしいわ。だからね、バーバラの行き先を知っておくことにしたの。本当に助けが必要な時、すぐに駆けつけてあげられるようにね。本音を言うと、バーバラにはもう無理をしないでほしいんだけど。人を捕まえて歩いてた。早く金を出せとか言ってて。だから気づかれないようにあの砲塔団の後をつけてたの。
警戒心がないからか、私のことには気づいてなかったみたいなんだけど。でもずっと尾行してたせいで、さすがに何かの気配に気づき始めたみたい。だからここに隠れてたんだ。心配しないで、私も一応神の目を持ってるから、砲塔団から自分の身を守ることくらいはできるよ。でもその捕まってる人まで守れる自信はないの。だからこうして後をつけてたわけ。セピロス騎士団に報告しようと思ったんだけど、それには時間がかかるでしょ。もしその間に砲塔団が何か悪いことをしたら大変なことに。それで助ける方法を考えてたら、あなたがやってきてくれたんだ。栄誉騎士、もしよかったら。うん、じゃあお願いね、栄誉騎士。治療は私に任せて。行くぞ。誰だ？俺たちの邪魔をするのは。その人を離して。英雄気取りか、野郎ども。その女を捕まえろ。慌てふためく顔を楽しませてもらおうじゃねえか。まずいぞ、バーバラが狙われてる。心配しないで、これでも神の目を持つ者。あの人たちの相手はできるよ。あなたはあの商人を先に助けてあげて。本当に何とお礼を言ったらいいか。私はリーウェからの商人です。モンドへは商売をしに来たのですが、途中で砲塔団に遭遇してしまい、ここまで連れてこられてしまったんです。あなたたちがいなければどうなってたことか。そうだ、何かお礼を差し上げなくては。砲塔団、あ、私がリーウェから持ってきたスパイシードリンクと良質なスイートフラワー、それにモラが少し残っています。いえいえ、お礼だなんて。危険な目に遭ってる人を見かけたら助ける、人として当然のことをしたまでで。それに私はセピロス教会の祈祷牧師、こちらはセピロス騎士団の栄誉騎士。リーウェから来たあなたの安全を守るのは私たちの責務でもあるの。いえ、助けてくださったんです。どうか礼をさせてください。それにこれらは貴重なものでもありませんし、どれか一つお選びください。そう、わかったわ。でも私もどれを選べばいいか。リーウェのスパイシードリンクもいいと思うけど、良質なスイートフラワーがあったら私もスパイシードリンクを作れるし。そうだ、冒険が得意なあなたなら私よりこういうことには慣れてるよね。ここは任せていいかな。一番いいと思うものを選んで。確かに冒険者の方がこういうのには慣れてるでしょう。リーウェのスパイシードリンク、良質なスイートフラワー、モラ、どれにしますか？そうだったんですか？スイートフラワーでスパイシードリンクを作るなんて。同じ種類の飲み物でもやっぱりモンドとリーウェでは作り方が違うんですね。はい、スイートフラワーをどうぞ。これらはどれも最上級のものですよ。本当に良質なスイートフラワーだね。これでスパイシードリンクを作る材料が揃った。早くモンド城に帰ろう。城内に着いたら冒険者協会の隣にある庭園で待ってて。スパイシードリンクができたらそこまで持っていくから。
ここだ。お待たせ、スパイシードリンクできたよ。ここでゆっくり飲もう。はい、あなたの分、しっかり味わってね。本当よかった。口に合うかどうか心配だったんだ。私がスパイシードリンクを好きな理由はね、ちょっと恥ずかしいんだけど、最初はただ単に眠気を覚ますために飲んでたの。歌の練習をするようになってから毎朝早起きしなきゃいけなくて、練習が終わった後には教会の仕事もあったし、両方おろそかにならないようにしなくちゃって思ったんだ。でも朝はやっぱり眠いから、寝ぼけて練習しても何を歌ってるのか自分でもわからなくて、結局それで朝ちゃんと目が覚めるようにいろいろ試したの。ランニングとかミントとかスライムと戦うとか。でもどの方法もいまいちピンとこなくて、目が覚めるにしても時間がかかりすぎて練習する時間がなくなったりしてたの。そこで絶運の唐辛子で眠気を覚ます方法を試してみたんだ。サラさんにもそう言われたよ。だから直接食べるんじゃなくて、絶運の唐辛子をまろやかにブレンドした飲み物にしたの。スイートフラワーで刺激を緩和する方法はサラさんから教わったんだよ。それから毎朝そのスパイシードリンクで眠気を覚ましているうちに、その味が好きになっちゃったの。飲んだ時の辛い感覚も私にもっと努力しろって言ってくれてるような気がして。そう言われると照れちゃうな。あなただってすごく努力家なんでしょ。それにアンバーから聞いたよ、自分の家族を探すために旅をしてるんだよね。あなたが経験したこと、これから経験することは、歌が上手い下手とかそんなことなんかよりずっと困難な道だと思う。あまり役に立てないけど、治療が必要ならいつでも私を呼んで。どんな傷でも私が治してあげるから。お、少しおせっかいだったかな。ごめんなさい、気が緩んでつい。今日はせっかくの休日だし、この飲み物をゆっくり味わってリラックスしよう。明日になったらそれぞれの道に向かって努力しなきゃね。私たちの願い叶うといいね。誰だ？俺たちの邪魔をするのは。その人を離して。英雄気取りか。野郎ども、その女を捕まえろ。慌てふためく顔を楽しませてもらおうじゃねえか。まずいぞ、バーバラが狙われてる。心配しないで、これでも神の目を持つ者、あの人たちの相手はできるよ。あなたはあの商人を先に助けてあげて。本当に、なんとお礼を言ったら。私はリーウェからの商人です。途中であなたたちが、そうだ、あ、
いえいえ、お礼だ。それに、リーウェ。いえ、それにこれ。そう、リーウェのス。そうだ、ここは。確かに。これにしますか？いいですけど、お口に合うかどうか。お二人いらっしゃいますので、二つ差し上げましょう。はい、これをどうぞ。助けてくださり、本当にありがとうございました。リーウェコーのスパイシードリンク、飲んだことないな。どんな味がするんだろう。とりあえず、飲んでみよっか。辛い。喉が焼ける感じがする。私の作るスパイシードリンクと全然違う。あなたはどう思う？無理しなくていいよ。今日はもう遅いし、スイートフラワーを探す時間もないから。今度機会があったら、私のスパイシードリンクを作ってあげる。私が作るのはもっとまろやかで、こんなに刺激的じゃないから。もうモンド城に帰ろう。休暇もこれでおしまい。今日は付き合ってくれてありがとう、栄誉騎士。半日だけだったけど、すごく楽しかった。今度機会があったら、私がスパイシードリンクを作ってあげるね。お疲れ様。大聖堂の周りの掃除をしてくれたんだね。ちょうど今ここに着いたの。手伝ってくれてありがとう。大聖堂の件も、放浪寮の件も。疲れたから喉乾いたでしょ。あ、最近、まあ、エンジェルスとっても、もし、どっちにする。確かに凄そうな名前だね。なんでそんな名前にしたのかはわからないけど。売れ行きが好調みたいだから、連日長蛇の列らしいよ。それが飲みたいなら、早くキャッツテールに行かないと。でも、休暇を半日取ったとはいえ、外に出るときは必ずシスタービクトリアに行き先を伝えなきゃいけないの。だけど、キャッツテールの特製ドリンクは人気だから、早く行かないとダメだし。あ、そうだ。私の代わりに、シスタービクトリアに伝えてきてくれないかな。私は先に行って列に並んどくから、そうすればどっちも問題ないよね。どうかな？よし、じゃあ行ってくるね。後でキャッツテールに集合だよ。大丈夫。今日は休日だってことをちゃんと伝えれば、みんなも理解してくれると思う。じゃあ行ってくるね。後でキャッツテールに集合だよ。あら、何か用かしら。そのことね。確かにバーバラは休暇を取ったわ。ある友達と一緒に過ごすっていう理由で。でも本当に珍しいわね、バーバラが友達のために休みを取るなんて。それはさておき、私に何か用かしら。え？バーバラはあなたと一緒にその特製ドリンクを？もしかしてバーバラが言ってた友達ってあなたのこと？
そう、栄誉騎士であるあなたなら納得だわ。うん、状況は理解したから、バーバラのことはお願いね、栄誉騎士。そのことね、バーバラがモンド城ですごく人気なのはあなたも知ってるわよね。その人たちにとっては好意のつもりなんだろうけど、数が多すぎてバーバラの手に負えないことがあるの。仕事中なら教会の人が彼女を助けてあげられるけど、休暇中だと彼女一人で対応しなくちゃならないでしょ。それに彼女優しすぎるの。みんなの要求に一人ずつ答えてるから、休日なのに仕事よりも疲れるなんてことがまあまああるらしいわ。だからね、バーバラの行き先を知っておくことにしたの。本当に助けが必要な時すぐに駆けつけてあげられるようにね。本音を言うと、バーバラにはもう無理をしないでほしいんだけど。無駄だ。あれ、見ろよ、バーバラの周りに人が。みんなありがとう。一人ずつ並んで。バーバラさん、まさかこんなところでお会いするとは。教会のお仕事ですか？あ、そうかな、仕事でここに。バーバラさん、俺にもサイン書いてくれないか。俺の娘エリンがファンなんだ。そうなんだ。ちょっと待ってね、今すぐ。バーバラさん、どうしたらあなたみたいになれるのか教えてください。私はまだまだ未熟で、だから精一杯。バーバラさん、バーバラさん、バーバラさん。バーバラさん、俺にもサイン書いてくれないか。エリンが喜ぶと思うんだ。え、あ、ちょっと待った。そうだったのか。じゃあ面倒はかけたくない。エリンも鍛錬中だし、また今度にしよう。バーバラさんの努力は目を見張るものです。僕もあなたのように努力すればきっと鍛造の技術が。あなたはあの栄誉騎士ですよね。なぜバーバラさんと一緒に。そうだったんですね。バーバラさん仕事中でしたか。バーバラさん、どうしたらあなたみたいになれるのか教えてください。思いやり。あら、あなたはあの栄誉騎士ですか。そうだったんですね。私はてっきり。すみませんでした、バーバラさんに会うとつい感情が高ぶってしまって。あなたの言う通りです、バーバラさんみたいになるためにはまずそういう小さなことから始める必要がありますね。栄誉騎士と一緒ならきっと重要な公務を執行している最中でしょうし、私はこれで失礼します。あれ、みんなは？説明、それってみんなを説得したってことかな。みんなの気持ちは分かってるつもりだよ。でも私の経験上、あのまま続けてたらどんどん人が増えてたと思う。私断れない性格だから、きっと最後はセピロス騎士団にも迷惑をかけてたかもしれない。はぁ、私もあなたのようにうまく話せたらな。あ、そうだ、
これが偉大なる幻想憂鬱三国基本茶だよ。どうぞ。せっかくの休日だし、場外を散歩しながらゆっくり飲もうよ。やっと落ち着けるね。付き合ってくれてありがとう。そういえば、あなたとこうして一緒に散歩するのはこれが初めてだね。栄誉騎士の称号をもらったって聞いたから、てっきり厳格な人かと思ってたけど、でも実際あなたに会ってみるとびっくりするほど。あ、別に悪い意味じゃないからね。ただそんなに若いのに栄誉騎士になれるなんて、単純にすごいと思っただけだよ。ジンさんもあなたのことを信頼しているから、その称号を授けたと思うんだ。私もあなたみたいにみんなを助けられる力が欲しいな。今の私は歌以外何も取り柄がないから。あ、ごめんなさい、一人で勝手にいろいろ喋っちゃって。だいぶ歩いたからあそこで休憩しよっか。静かだね。周りに誰もいないし、休憩にはぴったり。ひひ、さっきみたいなことはもう慣れっこだから平気だよ。助けてくれてありがとう。普段なら最後はセピロス騎士の人が駆けつけて助けてくれるの。それと教会からもね。何度も経験してきたことだからもう慣れちゃった。もちろん疲れるよ、それもとびっきりね。でもみんなを悲しませたくないから疲れててもやるの。ありがとう、誰かとこんなにたくさん喋ったのなんて久しぶり。私の愚痴を聞いてくれてありがとう。栄誉騎士であるあなたに励まされたおかげでこれから先も頑張れるよ。さてと、まだ少し残ってるから全部飲んじゃおっか。今日はゆっくり休んで明日からまた頑張ろう。こんな風に暇をもてあそぶことになるとは。お疲れ様、大聖堂の周りの掃除をしてくれたんだね。し、ちょうど今ここに着いたの。手伝ってくれてありがとう。大聖堂の件も放浪寮の件も。疲れたから喉乾いたでしょ。何か飲みたいものはない？あ、最近キャッツテールが特製ドリンクを出したらしいよ。マーガレットさんから聞いたんだけど、名前は偉大なる幻想憂鬱三国基本茶だったかな。エンジェルズシェアの売り上げを超える秘密兵器なんだって。とっても美味しくてすごく人気みたい。だから買うには長い列に並ばないといけないんだけど、もし並ぶのが嫌なら私がスパイシードリンクを作ってあげる。どっちにする？うん、わかった。でもあの飲み物普通の味じゃないけど大丈夫かな。よかった。そうだ、飲み物を作るには絶雲の唐辛子とスイートフラワーが必要なの。必要な量は多くないけど、美味しいスパイシードリンクを作るためには良質な材料じゃなきゃダメなんだ。新鮮な絶雲の唐辛子が取れるところは知ってるけど、スイートフラワーはちょっと難しくてね。そこ、よし、二手に分かれて探そう。
材料を見つけたらささやきの森の南側に集合ね。そうかな、それでもいいけど。でも確かに栄誉騎士がそばにいてくれた方が材料を取るときも安心できるね。そうだ、一応お休みを半日取ったけど、外に出るときは必ずシスタービクトリアに行き先を伝えなきゃいけないの。まずはシスタービクトリアに報告しなきゃ。薬草を取りに行くってことにしとこっか。バーバラ、何か用事があるの？ささやきの森に薬草を取りに行きたいの。すぐに帰ってくるから。あら、さっき友達のために休みを取ったと思うけど、どうしてまた薬草を取りに？私はてっきり今日こそ休んでくれると思ってたのに。まあ具体的な理由は探らないでおくわ。きっと理由があってのことなんでしょうから。でももし遠いところならセピロス騎士団に護衛を申請した方がいいんじゃないかしら。栄誉騎士も一緒だから何も問題はないわ。わかったわ、行き先は記録しておくから、あまり遅くならないでね。うん、お願い。あれ、これでよし。じゃあ出発しよっか。着いたよ。この辺りに良質なスイートフラワーが生えてるんだ。私もよくここに来てスイートフラワーを取るんだけど、こんなに魔物がいるなんて珍しいな。とりあえず魔物を片付けてからスイートフラワーを探…ふぅ、これで片付いたね。さすが栄誉騎士、確かに楽勝だったね。あ、待って、腕怪我してるよ。ダメ、小さな傷口でも放っておくと悪化する可能性があるんだから。ちょっと待ってて、すぐに直してあげる。これでよし。じゃあスイートフラワーを探そっか。あなたはセピロス教会の牧師さんでしょうか？はい、私に何か用ですか？よかった、僕の傷を治療してくれませんか？僕は清泉町のカリウドです。ここに来る途中魔物に襲われてしまって必死に逃げてきたんです。お願いします、治療してください。リーダー、ほら、この体の傷、明らかに魔物による傷ですよね。同情心はないんですか？こんな傷だらけであんな遠くまで行けるわけないでしょう。まあ、あなたの格好を見ればわかります、冒険者ですよね。冒険者はみんな疑い深いですから。牧師さん、あなたは僕を疑ったりしませんよね？僕を治療してください、お願いします。わかりました、今すぐ治療します。この人の傷結構深いみたいだから薬が必要なの、手伝ってくれないかな？それもいいけど、まずは治療が先だと思うの。なんだか急に傷が良くなってきました。その牧師さん、治療はもうしなくて大丈夫ですので、僕は先に失礼します。まだ何か？何がしたいんですか？僕は何もしてませんよ。あなた、何様のつもりですか？僕はただ治療を頼みに来ただけでしょう。それの何が悪いことなんですか？バカにしてるのか？捕まえたいなら捕まえてみろ。相手を間違えたら、
くだらない。ヒラコ逃がさねえ。くそ、わかったよ、行けばいいんだろ。ありがとう。さっきの人、傷口を見たけど本当に治療が必要だった。たとえ砲塔弾であっても。でもあなたの言うことにも一理ある。もし彼が何か企んでたら、それこそ危険な状況を招いてしまってたかもしれないから、とりあえずモンド城に帰ろう。もし彼に仲間がいたら、ここは危険だから。今日はもうスパイシードリンクをご馳走できそうにないね。次の機会があったら今度こそ作ってあげるから。じゃあ先にモンド城に帰ってるね。バーバラ、何かあったのかしら。彼女セピロス騎士団に報告した方が確かに。それにあなたにおね、そこに行け。ないんだろう。あれ、どうしてここに？何かあったの？ありがとう。でも私は大丈夫だよ。ここで赤いググプラムを探してただけだから。おかしいな、この辺でたくさん取れるはずなのにまだ一つも見つからないの。あ、心配しないで、もう少し探せば見つかるはずだから。バーバラ様、ここにもいないのか。え、誰かこっちに来てる。お願い、少し静かにしてて。あの人に見つからないようにしなきゃ。その、いろいろと訳があって。あ、わかった、お願い。お願いだから、私がここにいることは内緒にしてね。声はあっちの方からだな。よし、もう少し近づいてみようぜ。あれは確かアルバートじゃないか。どこにいるんですか。まあまあ、僕大聖前にば、その元きっと僕はだから。もちろん、はあ、でも、ちょっと待って、今、もうって言った？もしかして、この辺でバーバラ様に会ったの？バーバラ様はやっぱりここに来てたんだ。バーバラ様は赤いググプラムを取りに来たんだから、生えているルートをたどって進めば彼女に会えるはず。それもそうだね。他の場所も探さないと。そうだ、君もバーバラ様の声を聞いてないかな。僕の聞き間違いじゃないよね。君は魔物に集中してたんだから聞こえないのは当たり前だ。もういい、話は終わりだ。バーバラ様を探しに行かないと。君もやることがあるなら早く行くといい。バーバラ様、いますか？このままだとバーバラが見つかっちゃうぞ。
オイラたちも大声で呼ぼう。バーバラがオイラたちの声を聞いたらきっと察してここを離れると思うぞ。おい、恥ずかしがるなよ。ねえ、仕方ない、オイラがやるぞ。バーバラー、オイラたちだぞ。バーバラー、どこにいるんだ。あれ、なんだか僕よりもやる気があるね。オイラたちもバーバラが好きだからな。なあ。お、なるほど。じゃあ一緒に頑張ろう。バーバラー、オイラたちだぞ。どこにいるんだ。バーバラ様、いますか。バーバラはここを離れたみたいだな。よかった。喉が。バーバラ様、本当にここにいないのか。違う、信じないんじゃない。頼むよ、僕はもう喉が。さすが栄誉騎士だけあって気迫がある。わかった、どうやら本当にここにはいないらしい。もう帰ろう。この喉、バーバラ様が帰ってきたら治っ。Thank you.